では6つのタイプに対応したワークをやっていきます。まず最初に頭脳タイプ、頭脳タイプに対応したワーク、未来予想と名付けました。はい、基本はですね、足踏み、その場での足踏みですね。はい、これも当然当たり前に足踏みなんですが、この足踏み、足の足踏みは変えずに手の動きだけを変えていくということで脳の活性化を図ります。ではゆっくりやっていきましょうね。まず右足を上げた時に左手でももを叩く、左足を上げた時に右手で叩く、右足を上げた時に今度は手を上げる、右手を上げる、左足を上げた時に今度は左手を上げる、これを連続的にやっていきます。ですか？左、右、右上げ、左上げ、左、右、右上げ、左上げ、左、右、右上げ、左上げ、左、右、右上げ、左上げ。できてますね。できてます。ちょっと早めてみましょう。はい。ですか？はい。左、右、右上げ、左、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 できてます、うん、ではちょっと高速でいってみたいと思います。はい、大丈夫ですか？はい、大丈夫です。早いですよ。はい、いきますよ。はい、左、右、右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 、右、完璧です。素晴らしい。はい、これが、頭脳タイプのワークです。